はいどうも皆さんこんばんにちは、なみちゃです。ということで今回も久保武さんでビカマレジェンドやっていくぞ。はい、ということで今回なんだけどもね、チャンピオンズリーググループステージ第2節でやるマドリード戦、そしてリーグは第6節のスタッドランヌ戦2試合やっていきたいと思うぞ。はい、ということで今日チャンピオンズリーグね、パリは今日レアルなんだけども、まあね、開幕戦前回パリはスラブディアブラハに3-1で勝っての開幕白星発進ということでね、かなりリストと切れてますので、久保もね CL かなり調子いいですからね、その調子を今回ね多分来シーズン戻るであろうレアルにねしっかり出せれば、久保はもうレアル戻るってこと完璧に証明できますから、ここねしっかり証明してね、レアル相手にね、俺はねレアル戻れるんだぜっていうねアピールをねしていきたいと思います。はい、ということで今回久保は右サイドでスタメンということでね、まあね、もう前線がねしっかりタレント揃ってますよパリのね。でもねこれシールだけなのよ、シールとかカップ戦だけ本当に強いのよね今ね、もうリーグ戦だと真逆のチームになっちゃいますから、はい、ちょっとそこどうにかしたい的な感じなんですけども、今日レアルに関しては、パオロ・マルディーニが右の、マルディーニってあれかな、息子かで、インザーギー、フィリポ、インザーギーが左やってんね、どういうことだこれバグなのかこれって言われませんが、ベッカムがいて、ちょっとなんかメンツおかしいですね今日ねまあちょっとですね、レアルメンツ変わってますので、ちょっとどうなるか分かりませんが、ちょっとねやるだけねやってみたいと思います。はい、まあこれ久保ね、本当に絶好のアピールのチャンスですから、これはねここをしっかりジアにアピールして来シーズンに戻れるんだっていうことで証明したいと思います。さあ、あ本当だ、マルディーニいるね。マルディーニがやっぱり左バックだよこれ。マルディーニ本当右あんのあいつ、これはちょっとバグなるかも分かりませんがねこれね。まあ久保はともかくマルディーニがバックだろうが、あバックじゃねえ、トップだろうが、インザーギサイドバックだろうが、そんなの関係なし、ゲカラスだけよこれは。さあということで、レアルス、見せ所ジダンのあのハゲにアピールする、これが絶好の機会。あー待って、この生まれ方ワールドカップでもやったよなこれな、よくねえなこれ。ここからだな、ちょっと落ち着こう。そうそう、イガルディ、イガルディ行って、イガルディ行って、ムアッペが走るが、ムアッペ走って、おーチャンスよこれ。おっとムアッペ、ムアッペさん右シュートはさザーギから入って、誰パス入ったね、入ってここだよ、振り向かれてね、そうくっつかなくていい、くっつかなくて、そうくっつかなくていいんだ。はい、ここはい、取って、ムバッペさんから、裏取っていい、裏取っていい、そう、裏取ったね、裏取ったね、久保、チャンス、久保来た、久保来た、あー、間に合え、突っ込みそれ。イスコが来て、ここ行かないと、これ行かないと、全然行きやしないね、これ、なんだろう、これ。来て、ベッカムが上げるよ、これ、ベッカムのクロス、的確、そして誰も行かない、これ、イスコ危ない、シュート来て、もうなんだ、これ、レアルやらばかり、これ。なんかどんどん試合されてるのこれ、危ないよこれ、よしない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 だろ、はぁ PK、 これ PK じゃないっぽいですねこれ、なんでなんもないでしょこれ。てかなんでインザーギお前ここにいんだよ、バックにお前は。これ PK、 これまさか PK ないね、よくわからんねこのファール、これやばいぞこれ、ベッカム、これ壁飛べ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 、あーよしよしよし、来なかった来なかった、こうはい立てきた、イカルディ、イカルディ出せ出せ出せ、そうイカルディ出した、そうムバッペもっかい、もっかいムバッペ、ムバッペもっかい、そうムバッペもっかい打っていくーさあ、あー久保とこファールだねこれ。あ今日久保の巧みなねドリブルできてるよ今日。さあ今日久保蹴れます、フリーキック全然最近決めてないから久保決めろ決めろ、あー久保来たナイスー、これだーさあ、フリーキック初めて決めたなこれ、久しぶりにこれね、まとわり枠入ったんじゃないこれね、全然は今まで枠入ってなかったから、ナイスよこれがレアルを復帰する男の力。イスコからイスコくんは来て中盤、ベラッティなんでなんか俺そかにすんのそれ、やばいよ来たよ、マルディ来たよ、終わりよ、あーあれ俺一発で勝ててるスープ、ベックイスコから右足が来た、おーちょっとちょっとマジでやられんぞ今日。カズミルク誰パス入ってんね、なんでダトロコ好きだ、誰でダトロコ好きだね、もうディアス来た、なんでダトロコ好きになるのこれ、ちょっともういい加減にしてくれよこれ、ちょっとバリ中盤甘いなこれ、どうなってんの今日は本当に、この点入れる前からもうバンバン中盤入れてるよこれ。これベッカム来てさ、でこれで誰だ、バランかカズミルか、カズミルか、ほら誰もベラッティ前来てないじゃんこれ、なんなのこれは、そういうのやっぱりおかしいな。マルキーノス、ナイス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 、久保行け行け、久保久保は早く、はい、来た、久保来た、左足、ああうっそマルディーニ入ってきて、おいマルディーニなんで攻撃こんなできんのこれ、ディアスやばいやばいよ、おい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 、立て入るよこれ、イスコ、ディアス、ディアス打ってくるよこれ、なんなのこれ中盤のこのもろさは。ベッカムから、ベッカム来て来るね、
ベッカムどんどんやられねえ、ケイラやられねえ、やられねえ、やられねえ。まあちょっと守備がもろい今日。なんでディアスとか大したことのやつやられんの、今日おかしいだろ今日は。ちょっとパリの守備やっぱおかしいね、リーグ戦から。リーグ戦がおかしくなってるよこれ。ここでさ、ベッカムこれスルスルいかれるのおかしいでしょこれ。ほらベラッティですよやっぱ穴で。これケーラーもあいつはダメですよ、俺が使って分かってる。今の前前前見ろ前、そう前の前見た、そうムアッペ、ま、ムアッペマジでマジでこっち来い、こっち来い、そう来た、久保来いた、来た来た、あー久保ナイスー、来ましたこの男は、これがリアルに戻れるという証明だ。ザ・マーミの銀河系、お前らの銀河を踏み潰す男は。いやこれですよやっぱね、久保の良さね、出たねこれ。これムアッペがこれ中央入ってくの真ん中でやっぱで入ってくのね、ザ・マーミルへ。そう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 、ナイスナイスナイス、立ててきたな、立てて入ってるよこれ。また振り向かれて同じパターンやれんじゃないと思うよこれ。あーいバカやってんじゃねえよおめえ。くそ今のダメか、あやばいぞ終わったぞやばいぞ、おいなんでいかない、なんで締めねえんだそこへ。逆来たか、ネイマール OK。 じゃ待てな、ネイマール何やってんのこれは。おいおいこれでやらないとかなしよ、これなしよなしよ。なんで今日インザーキ左やってたんだっけ、わけわかんない。ベラティ行け行け、出ろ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 、そうネイマール真ん中空いてるよ、ネイマール真ん中空いてる。なんでそういうボール出すのお前そこで、ネイマールバカかお前は。おチャンスチャンスチャンス、ムアッペムアッペ、イカレディイカレディ、あー久保2点で引き分け、いいねこれ。ちょっとパリひどいよこれ、ケーラーとこれベラティ、これなんなのこれ。ちょっとあれら穴すぎるこれ、彼ら気をしない方がいいよこれ。ちょっと今日20分打たれてるからねこれ、ちょっとなんすかこれ。今日久保いなかったら終わってたよ本当に、久保に感謝しないよこれ。何もしないからね今日他のメンバー特に。だからもうね、久保いなきゃダメってことです本当に。本当にどのチームも今でやってるチームも久保いなきゃね、どのもなかったですから。これからはちょっと久保に耐えらなきゃいけない結果になると思うよこれ。しっかりしないと自分たちで。こんなんじゃダメじゃねえのこれ。ですね、イスタンブール勝ちましたと。これどうなったの、2位に落ちたな。ちょっとねひどい本当に。まあね、レアル相手にあの試合でも確実にねもう負けてましたがパリはね、総力的に負けてましたから、もうちょっと次で勝つしかないな。まだまだね、全然4試合あるんで、そこで引き返せばいい、あ引き返すじゃねえや、引き返せばいい話なんで、そこをしっかりね次に向けて修正していければレアルにも次勝てると思うんでね、そこ修正していきたいと思います。さあということで次はリーグ戦です。次ランスだね、ランス10位なんでね、近いですね順位は。ちょっとリーグはね最近ダメよ本当に、カップ戦とほんと長くだよこれ。まあ前回、まあ、今のチームそうだったんだけどね、リーグ戦悪くてカップ戦いいっていう流れだったんだけどね。これじゃあねちょっとリーグ優勝も怖いぞこれ。だからここでランス倒してリーグ優勝ねできるんだってことも、パリがもう一強だからねほんとね今までは。そこねしっかりねリーグの座守れるように、久保ねさらに得点を上げていけるようにやっていきます。さあということでランス戦は、久保スタメンだね。ちょっと体力面が心配ですが、今日ネイマールスタメンだね。リーグ戦はネイマールで、カップ戦はラフィーナかな、これは多分そういう使い分けだと思うんだけど、今日メッシとムアペズトップですね。ちょっとね機能しないんだよね、ムアペとねメッシもそう対して、ちょっと今までのね彼らないっすよ本当に。でここリーグ戦はリーグ戦しっかり切り替えてやってほしい。ここはね今日ランスそんな大したことないから、久保もねもう、あそうかリーグ戦まだ決めてないっけ、決めてないよ確かね。でこれ勝つゴール決めないとね久保多分乗れないんでね、しっかりこれ決めてリーグ1でも結果出せるというここで証明したいと思います。さあランス戦、ちょっとリーグ戦本当悪いからね、コロナから本当どれかしてほしいんだよこれ。ちょっともうこのままでは本当に怪しいよこれ。出すなやめろ、そう久保、オッケー。久保来て、そう、メッシ、メッシ、メッシ、久保。ゲーアーグ言ってったね、これ、君。マルキーニョス、ネイマール、ネイマール、メッシ、メッシ来い、ちょうだい。かわいい、久保来た、チャンス、久保、早く来た、早く来た、あー、このトラップ。大丈夫なの、ここで。なんか危ないんだけど、本当に。なんか使用できない、これ。来るよ。ヘディング来て、出せ、そう。出してネイマール、そうで縦入れて縦入れて、そうメッシかムアッペか、チャンスよムアッペ、チャンス、いやそう久保来た、久保来た、いやー今よかったね、よく見てたけど。ネイマール、ネイマール何なのそれは。ここちょうだい、そうマルキーニョス、久保にはかなうわけない。ネイマール、ネイマール、久保ちゃう、ちょうだいちょうだい、来た久保、あーネイマール雑、それ蹴ってどうすんのそれ、無駄でしょそれ。来たよ、チャンスよ、来たよ、久保から、そうそうメッシが右足、くそネイマール出す、出すネイマール出して、こう出せ、ネイマール出せ、そうナイスボール、あーネイマール黒でよかったそれ。オッケーオッケー、
ッケー、ケラオッケー、そう。で、何入れて、ムバッペ、メッシ、ムバッペ、そう。もう一回。ニマル、はい。ケラ、ケラ、ここ、ケラ、ここ、出せ。はい、来た、久保来た、いたやつ、ああ、長すぎや。来てる、久保、久保来た、はい、来た、久保来た、来た、はい、久保、ああ。ケーお前なんでこれなんか待つのこれ、あー久保勝ったなこれ、ちょっとなったな決定機。いやーでもそれにしてもちょっとパリひどいよ連携が。ちょっと後半のね今の時間だと良くなってきたけどね、今まで最悪だってきたからこれ。ちょっとリーグ戦の戦い方は分かってないパリはちょっとこれ。あー来たー、ムーブッピー。いやーここに来てムアッペなんかね、なんか見せ出したけどさ、今まで何もしてなかったねムアッペ。これちょっとこの何もしない流れやめてよこれ、みんなでこれこれさ、これ途中から出てきたケイラですよこれ、クロス上げたのこれ。ちょっと久保はね、あれ一発決めていかないとな、であれは戻れんな。あ終わりか、あーまた1対0久保あったな決定機な。この相手にちょっと 1-0 ちょっとまずいんじゃないこれ。ちょっとこれやってたらちょっと今シーズンまた一緒できないよこれ。なんで久保が来たあれなの停滞するのチームは。久保なんか乗りでもかかってんのこれは。それやめてよ本当に。ちょっとここからやめよう、一度とか使用じゃやめて、もうここから爆発する試合で行こう。久保は次に生かそうこの失敗。ちょっとこのままでは久保怖いな。シールでは怪我らせてんだよな、シールでは。まあ、これ一応勝ちましたよ。シートまあ3差だからね、まだ全然ひっくり返せる可能性あるんで、まあ、全然パリの時代は全然まだ終わってないはずです。ここで久保はね、うーんちょっとまだリーグワン全然一回も決めてないんで、ちょっと次で決めれるようにします。はい、ということで今回ね、チャンピオンズリーグレアルに 2-2 ということで、まあ、久保がこれ結果出しましたよ、しっかりね2点決めました。だからはい、ちゃんとしっかり結果を出してますよ毎回の動画で。まあねちょっとリーグ戦もちょっと危ないですねこの試合をしてたらね、ランス戦勝ったけど。でここからカップ戦もあってので、まあ試合が続くわけですけどもね。ちょっとね次回飛ばしてます、結構ちょっと時間ないんで、グルノーブルからこの11月の24日まで飛ばします。はい、ブラハム戦までここまでちょっと全部スキップします。あの僕があの裏でもやんないんで、はい、ちょっと時間ないんで、ね、今ね、はい、なのでここちょっと一旦スキップということでやって、まあブラハ戦かなと思います。ここでまあ多分決まると思うんでねって感じでやってきたと思います。はい、もうレアル戻るにサクッとね終わらせちゃわないとね、もうタラタラしたら終わんないですからこのシリーズね。はい、なのでパパッと終わらせて、まあ、ここまでに久保どこまで成長するかっていう話ね。はい、ということで今回ここまで、ご視聴ありがとうございました。また次回お会いいたしましょう。 See you.